はい、皆さんこんにちは。今日は名鉄名古屋駅に来ています。日本で最もカオスな駅と言われている名鉄名古屋駅から、今日は名鉄のお話をしていきたいと思います。なぜカオスなのかっていうと、あの名古屋駅、超巨大ターミナルである名古屋駅なんですが、2つしか線路がないよということで、この2つの線路で様々な方向を約2分間隔でさばいている。また今放送が流れていると思いますが、この放送、とにかく列車がジャカジャカ来ますので、自動放送を入れることができない、そんな要素っていうのが名古屋がカオスって言われている、そんな話になっております。さて、名古屋鉄道は2024年開業130周年を迎えました。いや、130年ってすごいですよね。本当におめでとうございます。で、名鉄さん、最近ですね、いろんなこうイベントなんていうものを行っていて、僕もその名鉄さんのイベントっていうのをいくつも皆さんにお届けさせていただいたことがあるんですが、名鉄の中では1994年、30年前、つまり100周年ですね、100周年の時、今ちょうど目の前に電車が来たと思いますが、この名鉄で最も主役と言われていますパノラマスーパーを青くして、かつ名鉄の沿線には犬山のモンキーパークっていうのがありまして、そのモンキーパークのなんかね、キャラクターとかっていうのをいっぱいつけたブルーライナーっていうのを運転しました。で、ブルーライナーっていうのはまさにその名の通りで、名鉄といえば赤色、ミュースカイはちょっと青色ですが、しかしそれを全部青色に変えて運転したよっていうのを、1994年から1997年までの3年間特別な列車っていうのを運転していました。そんな名鉄さん、110周年120周年では特別な列車はなかったんですが、何やら今回130周年、特別な列車を運転することになったよというわけで、何かがおかしい、そんな130周年記念の特別な列車を今回は皆さんにご紹介させていただきたいと思います。一体どんな列車なんでしょうか。では改めまして、今回もよろしくお願いいたします。はい、というわけで今駅のアナウンスで中部国際空港行きのニュースカイがやってくるというアナウンスがありました。確かに奥からニュースカイがやってきました。でもなんかちょっと様子がおかしくないですか。左側というか前側に130と書いてある。さらになんか色がおかしいんですよね。ニュースカイ、さっき僕青って言ったんですが、にしては妙に色鮮やかというか、青ざめているというか、なんかちょっと普通とは違いませんでしょうか。ちょっとね、名古屋駅始発ではありながらもすぐに出発しちゃうので、車内の方に入ってきたんですが、今回この車両2003って書いてあるミュースカイの中で3番目に登場した車両っていうのが今回の主役になっています。名古屋駅をまずは出発したので、少しアナウンスでも聞いていただこうと思います。というわけで、ただのニュースカイでした。車内放送は特に変わったものではありません。でも何か色がおかしいなんていう風に見ていただきました。この車両を少しね、横側の方、実はニュースカイって名鉄で唯一中連結して移動できる車両になってるので、前側の前面展望ってあんまり効かないんですが、そこの方から景色を見ることができるよというのと、後ろ側ご覧ください。130周年アニバーサリーと書いてあります。で、上もなんかね、青っぽいんですよね。そう、この車両こそが、まさに30年ぶり、97年だから27年ぶりに復活と言ってもいいかもしれません。130周年を記念した特別企画、ブルーミュースカイでございます。色を反転させたということで、普段から青色でミュースカイって運転されてるんですが、白メインで青がちょこちょこついているって感じなんですが、この青と白っていうのを反転させましょうねということで登場したのが今回のこの車両になっております。
まあね、あの外側の色だけではなくっていろいろと面白い要素がございまして、でね、まあ、今回のこの列車今は8両編成で走っております。8両ならではの面白い光景もちろんございます。しかしこの列車が頭に立たないととあるものっていうのを聞くことができないので、まずは頭に来ています。今回この列車はセントレアまで走っていきますが、セントレアまでまずは行き、そしてセントレアからまた帰ってこようと思います。あ、どういう作戦かっていうと、とりあえずセントレアまでは、まあ、先頭を切ってね行って、でセントレアからの帰りに車内の方をゆっくり皆さんにご紹介しようという魂胆でございます。で、まあ僕がおしゃべりしているということで、相変わらず、あ、そうそう、名鉄っていうのはね、ミュージックホーンというのがありまして、まあ、警笛だと、まあ、1秒とか2秒で終わっちゃうんですが、約25秒鳴り続ける、まあ、長い警笛みたいなのがございます。まあそのミュージックホーンっていうのがあるわけなんですが、このね、なんとニュースカイホーンっていうのは特別なミュージックホーンがあるらしいんです。まあ、最近名鉄ではこのニュースカイっていうのが結構主役になっておりまして、まあ、この主役のニュースカイを何年か前には紫色に変えてエヴァンゲリオンカラーなんていうのにやってみたりとか、今は団体列車の主役でこの列車を使ってみたりということで、パノラマスーパーよりもこのニュースカイが主役になっている感があるんですが、まあ、今回もその130周年記念っていうのはニュースカイが選ばれたということになっております。でそのエヴァンゲリオンの時っていうのは特に色はめちゃくちゃ奇抜だったんですが、あの音声ですね、ミュージックホーンっていうのは変えてなかったらしいんですよ。しかし最初にお話ししましたように、94年から3年間だけ運転されていたあのブルーライナーっていう元々の車両っていうのはミュージックホーン、まあ、ミュージックホーンのね元々の音色をそもそも知らないよって言われてしまうかもしれませんが、実はね特別なものに変わっていたんです。でそこからまたね変わんない変わんないってきたんですが、どうやらこの列車限定で特別なものっていうのが入っているらしく、でしかし入っているのを聞けるのはこっちが先頭になっている時だけなので、まずは作戦としてはこっち側で先頭を切ってセントリアに行こうかなっていう話なんですね。ちなみに、まあ、今回の列車利用する料金なんですが、セントレアに行く場合がだいたい450円になっていて、まあ、それ以外だと、まあ、この列車は、ね、名古屋始発なんで、まあ、でも神宮前までだとちょっとしんどいかもしれませんが、まあ、頑張ればね300円で乗ることもできるし、あとは400円で乗ることもできるしみたいな感じになっております。まあ、450円、まあ、500円ぐらいはかかるよっていうふうに思っていただけるといいかもしれません。まあ、一番高くて500円っていうところですかね。はい、はい、まあ一応ねそんな感じなんで、結構ねあの高級なんだよっていうのだけお分かりいただければと思います。でこの先ですが、まあ名鉄僕まあ結構ね乗らせていただいているんですが、まあ聞けるかもしれない熱いポイントっていうのがやっぱりいくつかあって、まあ金山とか今これ列車が通過をしているのは大江ですね。大江これねホームがちょっとあのカーブしているんで、なかなかね時折聞きやすかったりとか、あとは太田川とか、太田川結構早く通過して、で特急列車っていうのは止まるんですけど、ニュースカイは通過するんで、もう止まるかなって皆さん結構太田川使う人思ってるんで、まあ、太田川とかっていうのはね熱いポイントとか、あとはあの周りに何もね障害がないということで、臨空とこなめっていうセントレアの1個前の駅とかでねなりやすいなっていう風に言われていたりもするので、まあちょっとその辺あたりはねなんとかねあの絞っていきたいなっていう風に思っているんですけど、あの私がですね喋ってしまっているってことはね、すなわちですね、ならなかいんですね、これね。今ね、ちょうどね、太田川駅を通過しようとしているんですけど、ならないんですね。いやなのでね、あのぜひね、ちょっとこの列車乗られる皆さんは、あの最初にデビューしたのは6月29日に団体列車でデビューして、6月30日から定期運行っていうことで毎日一般の列車に入るようになっているんですが、もちろん団体の時はねイベントなんで鳴りまくってたらしいんですけど、あの一般運用はやっぱりね普段と同じあの基準だよっていうところだけはね思っておかないと、青いからめっちゃええやんってなるかどうかはちょっと何とも言えないんで、そこだけね先に皆さんにねご忠告ということでさせていただきました。車内の方ちょっとねもう入ってきて、まあ、ちょっとね太田川越えてもう望み薄いなと思ったんで入ってきたんで、少しだけご紹介すると130周年って書いてあって、あの端っこのとこにもこれね130周年だよとかって書いてあるんですね。
まあ、とにかくね、車内全体が青色を基調にされているよっていうのが今回の列車となっているというわけで、なんかこう星空みたいな感じがしていいですよね。まあ、ミュースカイってやっぱ空港特急ってイメージがあると思うんですが、やっぱ空港に向かっていくっていうので空をイメージしてるのかもしれませんね。まあ、ミュースカイなんでね、スカイって感じですね。あとでこれも詳しくご紹介するんですが、荷物棚の下のところには名鉄の歴代の列車のステッカーっていうのが貼られております。あとは床とかは特にこれといってすごいなっていうものはないんですが、こんな感じでなんと枕カバーも130周年ということで、今回のブルーミュースカイオリジナルのものっていうのが使われております。ちょっとね、普段のミュースカイよりもなんとなくね薄っぺらい感じはするんですが、しかしね、このブルーミュースカイマークが入っているよっていう特別品になっております。なんかこれは販売してるらしいですね。特別品っていうのをなんか切符とミュースカイなんか特別車両券のセットでなんだっけな、3000円だったかな、なんか販売してるらしいんで、なんかそこはよかったらねチェックしてみていただけたらと思うんですが、特別な枕カバーになっています。500系って山陽新幹線にあると思うんですが、そちらの新幹線だとシェードとかが少しね変わっていたりするんですが、今回のこの列車についてはさすがにねシェードとかっていうところまでは変えてはないよっていうところになっておりました。でまあその後もですね、列車は進んでいきまして、特急停車駅等々も通過をしていくんですが、いやーなかなか希望がねちょっとね見えてこなかったんですね。いやーまあ僕がねそもそもね元祖ならない男なので、そうなんですよね。いやまあしょうがないっちゃしょうがないところではあるんですが、ただねこの列車皆さんぜひ乗りたいなって思った場合は、運行っていうのが事前に予告されているといいますか、名鉄のホームページでブルーミュースカイとかって130周年記念とかっていう風に調べると、今日は何時から何時までどこどこからどこどこの区間で運転しますよっていう風に予告がされているので、まあ、よかったらねちょっとねそっちの方っていうのをチェックしていただけると遭遇はできるかなと思います。はい、というわけで常滑駅を出発すると、まあ、海の区間に入っていくんですが、そこで流れてくるのがこのサックスの歌、ビッグサンセットって歌でございます。なんかねそれとねこのね枕カバーを合わせてみたんですが、なかなか素敵な感じがしますよね。まあ、しかしながら今先ほど通過したのが臨空常滑駅、周りほんと海の上ですから気にせずに結構鳴らしてくださるパターンが多かったりするんですが、今日は空振りでございましたね。なかなかシビアだなというところではあったんですが、列車はねもうそんな話をしているとセントレアまでやってきてしまいました。ご乗車ありがとうございました。まもなく終点中部国際線に到着です。飛行機にご搭乗のお客様は最終目的地までどうぞお気をつけていらっしゃいませ。皆様が素敵な思い出を伺いますことを心から願いしますとともに、後の名鉄電車のご利用をお待ちしております。という感じで、まあセントレアから空の旅に飛び立つ方ってやっぱいらっしゃると思うんですけど、なかなかね感動的なメッセージなんていうのもいただくことができまして、いやちょっとね嬉しかったですね。はい、なのでね、まあ全然ねミュージックコーンはなかったんですけど、まあ良かったかななんていう感じで、列車はいよいよセントレアに入ってまいりました。さあちょっとねまあ残念ながらではあるんですが、まあしかしね今回はそこだけがねさ全てではございませんので、いろいろとここから見ていこうと思います。というわけでこれがお顔になっているんですが、真ん中に名鉄130周年アニバーサリーっていうヘッドマークみたいなのがねバシーンという風に貼られてるっていうのが今回のこの列車の特徴になっております。で今回のこの列車はセントレアに到着をして18分後の18時6分発の岐阜行きとして折り返しを行います。その時なんか岐阜行ったらそのまま今日のお仕事は終わりだよってことらしいんですが、まあ、とりあえずね18分間ありましたので、一旦ちょっとね開発口の外に出てきまして体制を立て直そうという感じになりました。セントレアも結構綺麗で新しくて大きい空港にはなってるんですが、飛行機はちっちゃいのしか飛行来なかったり、やっぱりねなかなかそこまで人は多くないよっていうところが羽田空港、福岡空港、伊丹空港あたりとの違いかななんていうふうに思う今日この頃ではあるんですが、改めましてここからですね再び18時6分発の列車に乗って戻っていきたいと思います。
というわけで、今度はね、外観の方行きましょう。外観の方ね、改めて見ていくといたしましょうか。こちらがブルービュースカイになっていて、前側のところですね、こちらは大きくは変わっておりません。このスカートってやつを青から白に変えるとかってことはなかったんですね。まあ汚れるからなんじゃないかなっていう気がしますね。前のところはこんな感じでシールが貼ってあって、でも連結するんで、これカパッて開くよっていうのがちょっと面白いポイントかもしれません。まあ、セントレアとかのマークもついてるんですが、だから正面から見るとね、大きくはなんかこれ違うのかなっていうふうにわからないような形になっております。しかし側面の方を見ていただくとこんな感じだよっていうことで、青いんですよね。もともと白かった部分が青になって、青かった部分が白くなってっていう、まさに色が反転しているのがこの列車になっております。すごい細かいところまであって、例えば名鉄マークとかっていうのも普通は緑とかのマークがついてるんですが、そこもね白になっているよとかっていう形になっております。あとさらにね、芸が細かい、すごいなって思ったのは、ミューチケットというかね、特別車のシールとかは別に変わってないんですが、セントレアの上側のマークっていうのもしっかりね、白色になっているよっていうことでして、結構すごいですよね。ここもね、色を全部線って反転させています。後ほど普通の車両もついてるんで、そこでねちょっと色とかを確認していただきたいんですが、変わっているよっていうのと、あともう一点、これね、ラッピングじゃ実はないんですよ。ちょっとわかります？ここにね、色ムラがついてるのはちょっとわかると思うんですが、今回の色反転って全部ね、ちゃんとね、塗装で塗ってあります。なので本当一時的みたいな感じで、ビリビリビリって剥がしたら終わりっていう感じじゃなくって、ある意味で言えばしばらく長い時間、前のビューライナーっていうのも3年間だったんですけど、今回のこの列車っていうのもしばらくはブルーで走るのかなっていうのがわかると思います。まあ、方向幕はね、ニュースカイとか変わってないですね。古いものでそのままです。結構大きめな検査で、前儀って言われる名鉄の車庫のところに入って、で、まあ、その綺麗にして、こっちに出てきたよっていう列車になっているんですが、その際に、最近ね、一般の特急列車だと、方向幕見にくいから変えるぜなんていうことも結構あったりするんですが、今回のこの列車については、そういうわけではなかったみたいです。で、あと、そうそう、これ。横側、名鉄といえば何系とかっていう風にステッカーが特急列車って貼ってあるんですが、見てください、2000系とかじゃなくって130周年アニバーサリーって書いてあるんですね。なのでここも車内同様に新しいステッカーに貼り替えられているよっていうのが、今回のこのブルービュースカイの特別なものということになっているんですね。でもね、100周年やって110、120やんなくて130っていうのはなんかまた熱いですよね。まあ、何か名鉄の中でね、方針が変わったのかもしれませんね。で、さらに細かいなって思ったのが、こういう蓋たちもちゃんとね、色が分けられていて、後でね、比較で見ていただきたいんですが、この三角の文字とかっていうのも、色がね、反転してるんですね。まあ、あとこの列車の名板もさすがに色が変わってないかなと思います。はい、なんですけど、蓋のねところがね色が変わってるっていうのがちょっと熱いかなと思いました。そしてここが連結面になっております。4両足す4両で8両で運転することもあるのがこのニュースカイとなっていて、夕方なんでね、こんな感じで連結しているよって形になっているというわけです。わかりますか？右側が青白、左側が白青ということで、まさに色反転ですよね。まあ、なんかすごいね、右側がなんかすごい青ざめてるって感じにちょっと見えんこともないわけなんですが、名鉄のロゴマークの色も全然違うし、左下の蓋の部分も白に青の三角マークなんですが、右側は青に白になっているってことで、非常に細かくね変えられてるっていうのがよくわかると思います。こんな感じで見てみると、こちら側はセントレアの色っていうのを白地に青で書いてありますね。さっきは青地に白だったよってことなので、色が明らかに反転しているよっていうのがよくお分かりいただけるのではないかなと思います。非常に細かいんですね。いや、このね、三角までしっかり対応してるとは思わなかったので、正直これはねすごいなと思いました。またラッピングでいくのかなと思ったんですが、そうじゃなくってね、完全に塗装してるっていうのも結構すごかったなっていう風に思います。まあ、こんな感じで蓋を開いているので、130周年の130のマークがカパッと開いているということになっております。まあ、一方で今左側、名古屋駅方面向いている列車っていうのはこちらの車両なんで、こっち側になってくると特別なね、ミュージックホンはどうやらないみたいです。こんな感じ、普通のステッカーはシリーズ2000っていう風に書いてあるのが普通ステッカーなんですが、先ほどご覧いただいたように、今回の2000系は130周年だよっていう風に変わっているのも、またね、熱いポイントということになっているというわけですね。なので8両で運転するときは、どっちが先頭になるのかっていうのをちゃんとね調べてから乗らないと、あちゃーしまったみたいな感じになっちゃうんで、その辺はねちょっとね注意していただけたらななんていう風に思います。あとはそうですね、方向幕はこれまでと変わってないよとか、色が白地に青だよなんていうのはお分かりいただけるのかなっていう風に思います。
います。他の特急とかもね、白地に赤って感じで、扉周りとかが赤、あ、違う、今はラインカラーかな、が赤なんていう感じになっているんですけど、まあ、ユースカイはね、ほんとね、青は青なんですけど、ほんとね、少なめ青っていう感じがこれまでだったんですが、それがね、今回は青地に白になったんだよっていうのが、やっぱり面白いポイントだったのかなと思います。はい、まあ、一応ね、参考までにこっち側のお顔ですが、こんな感じですよね。青色で白色で普通にって感じになっているんで、まあ、ステッカーがないぐらいしかほぼ大きな違いはないのかなっていうのが、これでね、比較っていう形でお分かりいただけたのかなっていうふうに思います。じゃあね、帰りはね、車内のね、あの違いとか、さっきね、ちょこっとだけ皆さんにブルービュースカイの面白さをご紹介できたと思うんですけど、その辺を中心にちょっと皆さんと一緒に楽しんでいけたらなというふうに思います。では18時6分ニュースカイ名鉄岐阜行きは中部国際空港駅を出発していきます。ということで、じゃあ早速はまずはこちらの車両ですね、こちらの車両の車内、つまりは一般的なニュースカイの車内っていうのを少しだけ皆さんにご覧いただこうかなっていうふうに思います。というわけで早速見ていただくと、まあ、LCD 画面ね、普段通りで変わんない、まあ、これはあのブルーミュースカイも同じですけどになっていて、左側両サイドについていた130周年広告はなかったり、屋根も基本は白色なんですね。なので車内っていうのも白を青に反転させているっていうのがちょっとお分かりいただけるかもしれません。荷物棚の下の部分っていうのもどっちかっていうとちょっとね、水色っぽくなってるんですが、ここにさっきはシールが貼ってあったよっていう形になっているというわけですね。あとはそうですね、これこれこれ枕カバーですね。枕カバーがちょっとね、ミュースカイは普通の特急と違って分厚いんですよ。で、右下のところにミュースカイっていう風に書いてあるのがこのね、列車になっているんですが、あ、さっきの列車はちょっと薄っぺらくはなったんですけど、特別塗装な感じになっているよっていうのがここのポイントになっているというわけです。まあ、ここにね、真ん中でシールが貼ってないっていうのがデフォルトなんで、シール貼るとなんかあの JR 東日本の E653 系みたいな感じになってるような感じがあるんですが、あのこんな感じで車内にエンブレムっていうのはね、一応ついてるっちゃついてるんですけど、まあ、ただね、これだけって感じになっていて、まあ、大きくね、あの違いはないよっていうか、2000系をアピールはしてはいるんだけど、点々点とか扉は特に変わってないよって感じになっています。あれ、なんか聞こえましたね。おかしいな、行きは全く聞こえなかったんですが、なんかちょっとすいません、空耳かもしれませんが聞こえてきたんですね。やっぱり空耳じゃなかったということで、これですよ、これこれ。いや、まさかね、僕の動画でお届けできるとは思わなかったミュージックホーンですね。こちらが名鉄線のミュージックホーンというやつでございまして、約20秒間ぐらいでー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 ってのがね、流れるんですね。で、それがね、一応列車の先頭、特急用の車両ですから、ニュースカイであったり、あとは赤色の2200系って呼ばれる車両だったり、あとはパノラマスーパーって呼ばれる車両の両端についてると、これが流れるよって話になっていたんですね。で、まあ、そんなミュージックホーンなんですけど、あの昔のブルーラインと今日の列車っていうのは実は違うよっていうのが今回のミソとなっておりました。まさかの帰りに聞けてしまったということでございまして、で、こんな感じですね、連結面になっていて、こっち側が運転台になっています。さすがに何かね、あの大きく違うかっていうとそういうわけではありません。ちなみにこの左下についているなんかマイクのような大きめなペダルなんですけど、このペダルを踏むとですね、ミュージックホーンが流れるという感じになっています。で、ここから先がブルービュースカイの方に入っていくわけなんですが、確かにこんな感じ、130周年って見えているとなんとなく違いがあるねっていう風にお分かりいただけるかと思います。まあ、こんな感じでね、前側とかを見るんですが、まあ、乗務室とかはね、あの基本的に変わってないんで、特にブルーな感じっていうのはありません。ただこっちも同様に左下のところにペダルがついていて、このペダルを押すと、じゃあもうね、ネタバラシをするんですけど、名鉄にはしなやかな風っていう、あの釈迦っていうのがあって、釈迦デースじゃなくても釈迦なんですけど、そういう曲なんですね、あの釈迦がついているんですけど、その釈迦っていうのが、でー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 って、そんな感じで流れていて、その流れているやつの一番頭ですね、でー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 みたいな、
すみません、聞き直したらちょっと違いましたね。もっと高かったです。なんか、てーてれれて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 前の部分がついているっていうのがブルーミュースカイという感じになっておりました。ちょうど今車内に入ってくると青空になっていて北アルプスがついているよっていうのをちょっと今皆さんにご覧いただいたのと、あとはトイレの部分っていうのも特に変わらないよっていうのを皆さんにこれご紹介しているところとなっています。ただかつてのブルーライナーっていうのはもっとねまたね違って、あのそれこそパノラマスーパーみたいなミュージックホーンを使ったブブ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 ブって感じで4小節だったんですね。今はねだから2小節ぐらいなんで若干短くなってるのと、なんかあの音声をね昔のほんとしなやかな風の本物を持ってきてるっていう感じがするのがこのねブルーライナーという、いや失礼しました、ブルーミュースカイということになっているみたいです。はい、ちょっとねあのミュージックホーンの話をしだすと長くなってしまうので改めて車内の方にやってまいりました。あの枕カバーの後ろ側にも130周年っていうことでいろんなねあのブルーミュースカイのロゴが入ってるっていうのが特徴となっています。で車内なんですけどこんな感じで何年にデビューしたよっていうのと列車が書いてあるんですが、一番まず名古屋寄りに北アルプスの新しい一番最後に亡くなったキハ8500っていうのかなの車両がついていて、で奥側の方にこんな感じで名鉄は創業130周年を迎えましたよっていうメッセージと、左側に130周年の特別なロゴマークが入っております。で列車の方をねあのちょっとねなかなか混んでたんであれだったんでなかなか見えないところはあるんですが、右側の方はパノラマスーパーですね。パノラマスーパー、ただあれはねリニューアルカラーになってました。でもちゃんとねそこはね名鉄さん分かってらっしゃるということで、こっちですね線形パノラマスーパーの別に用意されていて、4両編成の実はね全車特別車のパノラマスーパーがあったんですが、それが旧塗装でちゃんとついていて、さらにパノラマデラックスっていう、まあ、ちょっとね豪華さバブリーな雰囲気したやつっていうのもここについていて、さらに熱いのは方向膜はガマゴーリになってるんですね。これね愛知県の方しか分かんないかもしれないんですけど、でもね機材落ちたじゃなくて、ね、ガマゴーリになってるのが結構熱くて、でさらにこっち側は古い北アルプスがついていました。でさらに言うとこれもねまたね皆さん多分鉄道好きな方はね嬉しいと思うんですけど、めちゃ長になっていて変態連結になってるのもちょっと熱いですよね。これ選んだ方絶対電車好きでしょって感じなあのラインナップになっています。でさらにね僕個人として扱ったのはこれですね、1600系、これパノラマスーパーって書いてあるんですね。これね、うん、1999年にデビューして、まあ、今ねちょっと引退したよって列車なんですけど、最後晩年は6両で運転して1700系って感じで運転したんですけど、わざわざね1600系って出してて、さらにこれをねパノラマスーパー認定してるっていうのがねめっちゃ熱かったですね。でミュースカイがその奥についていて2005年になっていて、でその次には2006年にデビューした2200系ですね。2200系もデビューした時とはちょっとカラーリングが若干変えられてるんですが、こっちは今風になってました。でもこれもわざわざね1700系も2008年で載せてくださっておりまして、でこの1700系の方がなんかね旧塗装みたいな感じになってるんですね。あ違ったかな、ちょっともう引退する時を忘れちゃったんであれなんですけど、赤い線とかも入ってないいわゆる昔タイプっていう感じになっておりました。そのね1600系とこれ1700系をね分けて書いてくれてるってのがすごいんですよね。という感じで全部ね名鉄の特急列車をさまざまラインナップしっかりとシールで、それも一応全部の編成みたいな感じで書いてるのが熱くって、こっち側もちゃんとねあの手前側は7500系パノラマカーということで、パノラマカーもちゃんとついてる、特急列車系がね全部ついてるんですね。なので北アルプスの手前側がパノラマカーで、なんかこれもねちょっとなんか変態連結みたいな感じになってますね。こんな編成あったかな、でもちょっと僕覚えてないんですけど、そんなねパノラマカーがあって、さらにまた熱いのが白帯4両編成パノラマカーもわざわざついているっていうことで、本当に最初の7000系ですね、古い1961年登場した時のパノラマカーっていうのもちゃんとつけているよっていうのがここのポイントになっていたということでございます。なのでね荷物棚の下のところにさまざまね名古屋方面から中部国際空港方面でセクションが違っていると思うんですけど、いろんなね特急列車っていうのがついているよっていうのが今回の激アツポイントとなっておりました。であとはさっきご紹介した枕カバーですね、ちょうどテーブルの上側のちっちゃい部分もミュースカイマークがついていますし、頭つける部分もミュースカイマークがついているよってことで130周年という形になっているというわけです。
まあ、本当にね、20、30年前っていうのは線形線ごとパノラマカーっていうのが残っていたので、それを常にブルーライナーに使ってたんですけど、やっぱ全車特別車っていうのが一番そういうイベントには使いやすいのかもしれませんね。こんな感じでね、130年っていうことで文明開化からっていうメッセージがついているシール、そして上側っていうのもこれね、実は全部ねシールでした。はい、外は塗装なんですけど、車内の方はシールだよって感じになっていたんですね。はい、大きくシールが貼ってあるよっていうのを見ることができて、で130周年っていうところでね、ここで水色とか、ね、緑とか、やっぱ緑とこつけてるあたりが名鉄っぽいのかなっていう感じがするんですけど、名鉄130周年だよって書いてあって、ここにもねブルービュースカイと色鮮やかな形で色がついております。でもねこれね、実はねバージョンが違うのがあるんですね。はい、という形でちょっとね調べてみました。てか最初は知らなかったんですけど、後からね気づいたよっていうところでして、あ、どういうことかっていうと、これ分かりますか、空の色。ちょっとなんかこう青が濃くないですか。そう、青が薄いバージョンと青が濃いバージョンっていうね、これ2種類があります。全車のラインナップとか列車のこう貼り付けてある位置っていうのは基本的には変わらないんですけど、列車のそのなんか貼り付けてあるもののこう色味っていうのかながちょっとね変わっているよっていうのがここのポイントになっています。こんな感じですね、わかります、すごい濃いですよね、超濃い星空、なんかプラネタリウムかなみたいな、そんな感じになっていると思うんですけど、そこのね色味っていうのが強いものっていうのがあります。例えばこんな感じ、列車のラインナップは変わらないんですけど、裏面が濃い青色ですよね、これなんですね。はい、なのでここの車両っていうのはこんな感じで、青白が反転したみたいな感じのアニバーサリーっていう風に書いてあるということなんですね。面白いですよね、こんな感じでね。なので濃い車両と薄い車両みたいな感じで、しっかりとね1両おきに分けられているよっていうのがこの列車のポイントになっておりました。なのでね、あ、この車両濃い車両やと思ったら、隣の車両に行くと薄いものっていうのを一応ね確認することができますので、皆さんもねよかったらね見ていただけたらななんていう風に思います。こんな感じでね、水色タイプと濃いタイプの2種類だよっていうことなんですね。面白いですよね、本当にね、そんなものをねわざわざ用意してるんだっていう形で、すごい工夫されてるんだなっていうのがよく分かったのが今回のこの車両でした。こっちはね星空っていうよりこう日中ですね、だから夜と日中っていう、多分そんなコンセプトなのかなと思うんですけど、2種類ねいろいろ用意されているよっていうのがここになっておりました。はい、まあ、そんなかんこんなねブルービュースカイ大体ご紹介するところはできたかなと、まあ1点ミュージックホールだけはね紹介できなかったんですけど、できたなと思っていると、東海道新幹線ですね。東海道新幹線も1964年だでしたっけに開業してるんで、今年が60周年とか確か書いてありますね。確か東京駅とかで書いてあるんですが、東海道新幹線もね、新幹線色味反転したら結構面白いんじゃないかと思うんですが、まあないかですかねとは思うんですけど、実はね名鉄さんもそうなんですけど、東海道新幹線もね実は60周年だよなんていう、そんな年になっていたということで、列車再び名古屋駅の方に戻ってまいりましたので、まあ、今回はね名古屋駅こちらで列車の方は降りていきたいと思います。セントレアは東京メトロ南北線とかみたいに大きい、ね、ホームドアがついててなかなか見にくかったんですが、名古屋駅だったらちょっとそれをねなくして目の前で見ることができるので、改めてこんな感じで2つの色ライフを持っているのを見ると、あ、なんかね色鮮やかというか違いっていうのがよくわかりますよね。なので、まあ、連結してる方がちょっとね面白いかもしれないので、夕方らへんかなでこの列車を見るっていうのが一番面白いのかななんていうふうに思います。完全に夜になっちゃうと絶対に聞くことができなくなっちゃうんで、チャンスをちょっと残しておくためにも夕方5時とからへんの8両編成で運転するニュース会あたりで間違えないように見ていただけたら楽しいのかなっていうふうに思います。いやでもこの青色ってやっぱり不思議な感じしますよね。いや非常に楽しい。ちょっといつまで運転するのかわかんないんですけど、なかなか貴重なものにねちょっと今回はね乗車をさせていただくことができました。なおこんな感じで一部普通列車にはさらにねこんな130周年記念のサボ入れてる列車もあって、ここを見ていただくとブルービュースカイとビュースカイが今回みたいに連結してるねなんていう、そんなものもね入っている列車も実はございます。まあそもそもブルービュースカイデビューする前になんか特別130周年列車だよっていうなんていうのも運転をしたりとかもねしていたので、まあそんな感じで結構ね名鉄さん今年はね去年くらいから、まあ、ここ数年かな結構ね熱いんですね。まあ普段のミュージックホーンはちょっとなかなか渋いんですけど、イベントとかはねめちゃくちゃちょっと熱いイベントがめちゃくちゃいっぱいありますので、皆さんもなんかそんなイベントとかにもね
アンテナを高くしていただくと結構楽しい列車とか楽しいイベントに遭遇できるんじゃないかななんていうふうにも思います。はい、というわけで改めまして名鉄さん130周年本当におめでとうございます。改めてね、今回こんなね特別な列車を運転してくださいまして、そしてまさかねミュージックホールまでねちょっとね届けれてないのにそれを語るなとご指摘も受けそうではあるんですが、変えたかっていうのがねちょっと正直感動しました。ちょっとまたタイミングがあったら僕もですね乗りに行きましてですね、そんなねミュージックホールを生でねぜひ聞きたいなっていうふうに思ってるので、あこういう時なりやすいよとかね、こういうどうとかっていうもしご意見とかありましたらぜひちょっとねお聞かせいただけますと幸いです。というわけで今回は名鉄130周年記念のまさかの色とまさかの外を、そしてまさかの列車のまさかのあの音を入れました特別な列車ブルービュースカイ、皆さんにお届けをさせていただきました。この動画面白かったという方ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。バイバイ。